5月2日、富士通レッドウェーブの篠崎選手から引退の発表がありました。実は今季を最後にするとずっと決めていたそうで、覚悟を決めて臨んだシーズンだったそうです。篠崎選手のキャリアは大卒選手として2014-15から始まりました。そこから計8年間を富士通レッドウェーブの選手として貫き通してきました。2年先に高卒で入っていた町田選手と共に富士通ガードコンビを結成。圧倒的な走力とスタミナでいつも先陣を切ってカウンターを狙っていました。富士通の堅守速攻なプレースタイルはまさしく篠崎選手あってこそだと思います。日本代表としても活躍し、特に 3x3 では他選手に差をつける活躍ぶり。東京五輪では第5位まで上り詰め、メダルまであと一歩というところでした。私が今季一番印象に残ったのはやはりファイナルが消した後ですね。惜しくもトヨタ自動車に敗れ準優勝となった篠崎選手は町田選手と泣いていました。悔し涙とも取れる場面ですが、町田選手も別の意味で泣いていたように思えました。きっと2人でできる最後のプレーだったのでしょう。ルーシーコンビはもう見ることはできませんが、これからも篠崎選手は走り続けるでしょう。ダブルリーグではない新しいフィールドでのご活躍をお祈りしています。